プリンと温泉の中でも一番ねっていうか、開放感はありますけど。これでいいよね。うん。じゃここ入りたいです。海にですか？はい。そういうことだったか。うわー、それすげえ。いやー、もう風情があるわ、これなんか。うん。一番。修学旅行ではちょっこれちょっと楽しいですね。と楽しい、これ。かわいい。すごいね。うわー、これいいな。一つ一つこれ貸し切れるのがもう楽しいですよね。うん。いや、1000円でだけど結婚して不倫できて。結婚してないのに。わー、確かにちょっと不倫っぽいね。本当だわ。うわー、またこういう、ここでキャンプできたらいいですね。いや、ここ建物あるから。判断狂ってるよ。さあ、着いた。そっちそっちこっちこっちからいや、めっちゃテンション上がるじゃん。案件と被るわ。あ、鍋とくっつけていいか。それ市場の30円でないらしいね。馬もある。うわ、レバーもある。レバー買おう。おお。570円。これが湧水の滝。そう。うわあ、いいなこれ。ここでね、トントン相撲のボケやったね。長めに。めっちゃいいやん。うわ、これすごい。ね。テンション上がってきた。あ、水。あ、今来入った。来うわー、すごい。る価値ありやろ。あ、ここも虹かかってる。そこ。うわ、本当だ。うわ、すごいわ。これ入らない。で、うるさいからあっち行こうか。はい。乾杯。マジですか。今年も来れました。わかりました。やった。ありがとうございます。あ、これを乗せて醤油をここにするの。あ、はい。映えじゃないって岩に変えられて。岩に変えられ掃除すればね。まあ、こぼれたらそれも食べよう。これ赤身とたてがみです。これあった。これが上です。上。うたまらんな。たまらんばいこれ。これが特選です。一番上。1000円ぐらいしましたよ。ね。 1900円。 1900円。馬刺しよ。ニンニクおろしました。ありがとうございます。上。100g 1900円。お湯入れますよ。行きます私。ジョー。そんなこと言いたくないけど、俺の玉ねぎとこれも込めて会話でも重要だよね。はい。絶対いりますよ。ああ。うまい。うまい。めっちゃうまい。俺のうまいで飲んでるじゃないですか。マジでいい顔するから。
こっちが行こう。そこが一番うまい。そこが一番うまい。やばい。これやばい。あー、うまっ。白波もうまっ。あー、焼酎お湯割りに合う。なんでこのキャンプ場オープンしたんですか。これだって1年ぐらい前ですよ。1年2年ぐらい前。名前が変わっただけ。法人化した。ああ、なるほど。法人化して名前変わっただけ。はい。ここで自体はもう30年。あ、そういうことなんです。僕ら結構関東のキャンプ場行きまくったんですけど、そうですか。結構ここマジでいや、いいっすよ。っていうか、だって滝の前の広場でキャンプできたらいいなと思いながら。する人もいる。ああ、ありなんですか。する人もね。まあどうしてもっていう人はどうしてもってじゃあ交渉次第。だかそうそう、らこれ見たら誰でもいけると思うんで。いや、交渉。交渉次第で。もいけない。何回か通ってそうそうそう。通ってお金いっぱい落とした人のみが。あでも違う。キャンプ場いろいろ行ってるの。いや、キャンプ月に5とか行くから。あそうですか。はい。あその中でもここ最高。いやいや、いい。嬉しいね。その富士山が見える本栖湖のやっぱ港湾っていう一番結構今千円札の後ろ側になってるところのキャンプ場とかもあったりとか。そこレベルだと思うんですよマジで。こうもう30年10年後にはここ九州でナンバーワンだ。いやいや、ある、全然あると思う。全然なりますよ。この島田君の今の言葉から絶対気づいてね来るべきだというか来てほしくないけぜど。ひまたありがとうございます。機会があるのでこれ全部流すからね。素敵でした。もう何でもいいよ。時々来てください。はい。ありがとうございます。ぜひありがとうこございました。れからまだもうちょっと半日楽しみます。ぜひはいゆっくりされてください。すいません。深く礼するとこもとありがとうございました。ありがとうございました。あ、暗くて見えんわ。全部流されるんですよ。
うまい。めちゃくちゃうまいなこれ。ささみ入れてみます。ささみ。うわ、うまっ。うわ、ささみがいいよ、うまい。うん。うわ、わさびも効いてる。